しゃー、冷たいけどいけるかなこれ。あー寒いな。やめとこうかな。冷たいわ。ちょっと道探しますか。これ登ろうか。はあ、降りてきました。さあ早速釣りしていきますか。しゃあ、ちょっと小さいけど OK、 ありがとう。しゃあ、魚は釣れそうですね。今当たったな。無事釣れました。綺麗な孫やな。じゃあ、はい、ありがとう。いや、暗っ。めちゃめちゃ暗いな、ここ。おお、見てるね。オッケー、ガッツンきた。しゃ、これは大きい。よいしょ。おお、いいサイズや。よいしょ。いや、いいアマゴやな。ちょっとヒレあれやけど、25センチぐらいあるかな。オッケー、ありがとう。ああいや、ガッツン来たな今。なかなかいい当たりやった。オッケー。
はいどうもありがとうございます。はい釣れました。15センチぐらいの可愛いアマゴです。ありがとう。ああいいサイズおるな。オッケー。よいしょ。はい、釣れました。こいつは主点がないね。はい、ありがとう。いやーいいとこやなここも。オッケー。あーバレた。なかなか難しい。オッケー。ちっちゃいけど。ありがとう。いやー爆速で上がってきて疲れたな。すげえ滝の音してるけど。よいしょー。いやー立派な滝やな。オッケー。あーっと惜しい。上ばっか見たらしてたな。変わっちゃったからもう釣れへんかな。オッケー。また可愛いサイズの卵です。この子は出店あるな。はいありがとう。オッケー。また来た。ちょっとサイズアップ。よいしょー。
はい釣れました。ちょっとサイズアップ20センチぐらいかな。この子もしてんないな。はい、ありがとう。